まあだからノリだったよね、正直。ノリで開けたんだけど、今ではもうすごいなんか衰えてるから、なんかもう怖いなっていう気持ちが大きいんだけど。Hey guys, my name is Brooke. こんにちは、ブルックです。で、今日はですね、日本語で撮っていくんだけど、今日のビデオでは私のピアスについて話していこうと思います。で、今んとこピアスは6つあるんだけど、そんなにあるわけじゃないんだけど、両耳に3つずつあって、で、その1つずついつ穴開けたか、どうやってケアしたか、どのぐらい治るのにかかったかとか、いくらで開けたとか、あとピアスをどこで購入したかとか、そういう情報を含めて全部紹介していきたいと思います。まず最初から入りますと、イヤロブっていうよね、ここ。イヤロブの最初2つ、見えるかな、このでかいのが。ここと、右にもここ開けたんだけど、それを開けたのは高校卒業してすぐ、場所とか地域とか高校とかによるんだと思うんだけど、高校の時ピアスダメだし、なんか髪染めダメだしっていうそんな感じだったから、ピアス開けることはなくて、ピアスすごい開けたくて、もう高校卒業してみんなとは言わないけど、結構私の友達もすぐ開けに行った人が多くて、で、私もその一人で開けに行ったんだけど、これは4年前かな。開けた時はクリニックかなんかによくわかんないけど行って、なんていうかな、ガタンってするやつあるじゃん。その時は機械でバタンってやられたんだけど、で、なんか痛さよりも音にびっくりして、治るのは、そんなに1ヶ月ちょいでもう普通に大丈夫だったと思うんだけど、で、ケア方法って言ったら、私のお母さん結構耳とか、すごい繊細で金属アレルギーもあってる、私も思ってるみたいなんだけど、ケアするときはアルコールとか使わないで、石鹸、匂いもしないような石鹸で耳洗ったりするのがいいよって言われたから、多分そういう風にケアしてたんだよね。アルコールは使うとしても、ちっちゃいアルコールシートみたいのを、耳ケアじゃなくて、イヤリングっていうか、ピアス自体をケアっていうか、綺麗にするときにアルコールは使ってたけど、それ以外はアルコール使わないで、してたと思う。で、ファーストピアスは、これはいくらしたか正直忘れたんだけど、正直全然覚えてないけど、多分、1000円から3000円の間ぐらいかな。ピアス付きで。で、私別にピアスとかファンじゃなかったし、2個あればいいと思ってて、開ける予定とかもなくて、軟骨とか開けるのも痛そうとか思ってた人だから、そのまま放置する予定だったんだけど、で、高校卒業して大学行った時に、1年生で結構ワイワイしてたからさ、楽しい時間で。1年生になったらやっぱ親元離れて、ウィーってする人多いから、で、それのノリで私の友達とかが、ピアス開けに行って、で、それについて行って、で、その子がルック開けて、私もそこにピアス欲しいと思って、で、私も開けに行こうと思って開けたんだよね。なんでかわかんないんだけど、惹かれて、このルックっていうピアスなんだけど、アップで見ると、こんな感じ。私耳がちっちゃいんだよね。いつ開けたとか全部忘れてて、ありがたいことにスナップチャットが教えてくれたから、日付見ると、2017年の4月に開けたっぽい。最初はこの今つけてる、このピアスじゃなくて、その時に使われるピアスで、別に可愛くはなくて、こういうのに変えるためにこの穴開けたんだけど、ケアが大変なわけ。で、最初開けた時に、まずゴリって音するじゃん。軟骨だから。痛かったんだけど、思ったよりは痛くなかったって感じかな。開けたのはいいんだけど、その後のケアが、バカ、難しくて血は出るわけじゃん、ピアスで。で、その時に私が使ってたやつがみんなが使ってたから、私も使おうと思ったんだけど、で、消毒の液体みたいのがあって、Q ティップ、綿棒とかを取って、で、耳掃除とかしてたんだけど、私もそれでやってて、後から気づいたんだけど、それ使わない方が良かったんだけど、それを使って一応ケアしてたの。とりあえず血は出るし、最初の1週間ぐらいかな。全部綺麗にしないといけないから、ちゃんと動かさなくちゃいけないんだけど、今だったら全然痛くもないんだけど、その時がすごい痛くて、もうめっちゃ痛いと思って、何よりもケアが大変だったかなと思う。それも続いたのも1週間ぐらいで、そこまでも痛くもなくなってきて、1週間、痛かったかな、ちょっとは痛かったと思うんだけど、耳をきれいにする時以外は痛くなくて、で、結局ヒーリングして、もう完璧に大丈夫かなってなったのも、1年弱ぐらいではもう大丈夫かなって思った
たと思うんだよね。で、まあ全然その後も問題なく、何かでピアス開ける人を訪ねて訪れた時に、ティートリーオイルかラベンダーオイルとか使ったらいいって聞いて、でそれ聞いた時、いつ聞いたかちょっと忘れたんだけど、それ聞いた時から綿棒にちょっとオイルを足して、でそれで綺麗にするようにしてて、それがしばらく続いたんだよね。でもいつ始めたかちょっと忘れたんだけど、とりあえず消毒液はダメっていうことで、3つ目のピアスがここの軟骨のピアスなんだけど、ちょっと見えるかなって感じかな。見える？あれ？おい見えないね。あ、見えた？ここのピアスなんだけど、ここのピアスが多分今までのピアスで一番イライラしたこのピアスはそのスナップチャットにまた寄りますと、1ヶ月後に開けたんだよね。開けた時の痛さそんなになくて、私は針でこうぶっ刺されたんだけど、あんまりそこまで覚えてないんだけど、でその時も最初消毒液とか使ってて、多分私の考えなんだけど、多分こっちだったら、ルックのピアスだったら耳の中にあるじゃん。だからそんな髪とか当たることも少ないんだと思うけど、こっちはすごい治るのに時間かかって、1年以上多分かかったんだよね。完全にいいかなって思うぐらいになるまでには。ちっちゃいボコっていうものがついてるの、後ろに。でそれが今は全然ちっちゃいし、まあめっちゃ見ようと思わないと見えないぐらいなんだけど、ちょっとそれが大きくなった時があって、で皮膚科に行った時は注射かでピーってされて、まあその時はその時で治ったんだけど、でまたそれも膨らんできてみたいな感じで、まあ今のとこは大丈夫だからいいんだけどね。もう一個イヤロブの方に開けたんだよね。でこれ本当に開けたのあんま覚えてないんだけど、まあ開けたらしくて、この5つ目のピアスが4つ目 ?1、2、3、これが4つ目か。これが4つ目で、こっちがイヤロブのもう1個上にあるのが5つ目で、2019年の2月らしい。1年以上か。あんま覚えてないんだよね。誰と行ったかも覚えてないし、まあ、多分行った場所はいつも全部一緒のだったから覚えてるんだけど、覚えてないんだよね。ここあんまり記憶にあんまなくて、なんとなくで行った気はするんだけど、結構ケアするのがほら1日1回とか1日2回とかしないといけないらしいじゃん。知らないけど、よくわかんないけど、めんどくさい人だからちょこちょこ綺麗にしてたら、ちょっとインフェクションってなんていうかな、痛くなったんだよね、確か1回で。やばい、ちゃんと綺麗にしないとと思って、ケアちゃんとしないとと思って、まあちゃんとして、またエッセンシャルオイルでラベンダーとか使って、まあ、してて、まあちゃんとケアしてたら大丈夫だったって感じで、まあ、そんなにめんどくさいこともなくできて、でこっちが一番新しいピアスで、イヤロブのこの上の方にあるのが、でこれ開けたのが2019年の10月、1年ちょい前ぐらいか。全部値段とか言ってなかったんだけど、私の大学の近くにあるピアススラッシュタトゥーショップみたいなとこがあったんだけど、水曜日に半額みたいな感じで、確か学生じゃないといけなかったのかちょっと忘れたんだけど、半額みたいな日があったの。水曜日に必ず行って開けて、そしたらね20ドルぐらいなんだよね。だから2000円ぐらいで全部このピアス開けて、ファーストピアスはちょっと忘れたんだけど、全部この4つのピアスは同じピアス屋に行ったから、全部開けるので20ドルプラスピアスついてくるから、まあ20ドル2000円ちょいぐらいだと思うから、全然悪くないし、いい値段で全部開けれて。で最後にブランド言ってなかったからブランド言うと、ここにこの2つはファーストピアスの部分につけてるこの2つはお母さんからもらって、ありがとう。お母さんからもらったからちょっとブランドわかんないんだけど、左耳から行くとここの部分、この2つ目のイヤロブにあるピアスは、アナルイサって言って、ジュエリー売ってるブランドなんだけど、で、そのブランドが 100% リサイクルゴールド使ってて、まあ、そのアイディアも好きだし、まあ普通に可愛いわけよ。持ってるものも、売ってるものが。概要欄にリンク載っけとくから、もし興味あったら見てね。別に私、お金もらうわけじゃないから、ご自由に。ここにあるのが、
マリアタッシュって言って、このブランドは結構、そのボディピアスとかに、デリケートしてて、結構さ、ルックとかのピアスって探すの意外と大変で、しかも金属アレルギーある私からしたら、まあありがたいブランドで、まあ安くはなかったんだけど、まあ可愛くてね、買ったの。まあこういうの、その輪っか系のが、輪っか系フープイヤリングが、まあ、つけれた。それで、右の部分は、このまた同じもので、ここにあるやつが、見えにくいんだけど、チェーンにこうなってるんだけど、これもマリアタッシュ、さっき言ったブランドで買って、上のやつは、アナルイサ、さっき言った、ここの部分と全く一緒のものをつけてるよ。動画はここまでで、質問とかあったら全然概要欄じゃない、コメント欄に書いて教えてください。じゃあまた良い一日を過ごしてください。バイバイ。